でん。こんにちは。こんにちは。今日は練習、午前中終わって、みんなで昼ご飯。今日は餃子の満州さんの業務用冷凍生餃子、みんなで食べていきたいと思います。料理上手でおなじみの上田さんに、焼き方を教わりながら焼いていきたいと思います。今日はアイダハウスにお邪魔してます。よし、じゃあまず早速、はい、これをまず火つけましょうか。ホットプレートで焼いていきます。よし、じゃあホットプレートで餃子やるの初めて。先油引かない、書いてある。いや、先油じゃないです、入れて水、入れて、はい、これよく知ってるから分かる。なんなら人宅の方が詳しいです。そうだね。餃子の美味しい焼き方、冷凍せずにそのまま、あ、解凍せずにそのまま加熱調理してください。冷凍しちゃうんだ。でもいいから、早く開けて。ほら、ここが出来上がっちゃうもん。で、ここにバンって入れるわけ、とりあえず。いや、それだと意味ねえじゃん。違うよ、さっき並べてからじゃないの。あ、並べよ。さっき並べちょかしても、ここにバーって餃子出して、はい、餃子出して、それを並べていけばいいんじゃないの。そう。で、水、入れすぎじゃない、こっちも使っちゃってんじゃん、水餃子じゃん。まあ、いいよ、大丈夫だよ、美味しくできるよ、餃子。何のことやろうとしてんの、もういいって。でも、蓋閉めていいんじゃない。もう蓋閉めます。じゃあ、蓋閉めましょう。でも、これだと見えないね。まあ、時間確かに。タイマー3分半ですね。はい、3分20秒ぐらい、はい、かけてください。注意注意。こんな簡単に餃子食べれちゃうからね、独身の男性でも簡単にいっちゃうね。何ついて食べる？いっぱいある。ポン酢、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 何ポン酢それ？ゆずポン酢。ゆずポン酢とかで食べないな。醤油、ラー油、ポン酢と、あと酢ごしょうじゃない。酢ごしょう、うん、他何がないんだろうね、餃子って。ホワジャー、山椒。山椒？餃子に使うの。ユーチューバーに向いてないね。はい、はい、3分半待ちました。じゃあ長かったね、3分。3分半、長いよ。はい、はい、じゃーん。おーい、おいしそう。いい感じで白いじゃん。いい感じじゃん。で次は油回し入れるんでしょ。一点集中じゃなくて、全体にこう流し、怖いよ、ちゃんと頼むよ、本当に。ジャバーやめてよ。やばいよ、薄めでね。これもう、タッチだから。上にかけていいでしょ。上じゃん、全体に。周り。いやいや、もうスーって。頼むよ。お、そう、いいよ。そう、いいよ。オッケー、オッケー。もうちょい行ってもいいな、多分。もう半ぐらいでいいんじゃない、半。あ、もうはい、いいよ、もう早く回す、もう。OKOKOK、 よし、はい。あとまた、これで蓋を。そうで、もうパチパチいってきたら、はい、閉じないと、はい、タイマー、2分半、中火で約2分、よし。相田選手の初料理。焼肉じゃん。もうアウト。わけわかんない。餃子。ありがとうございます。合宿してるみたいな。じゃあ報告。いいの。お、サラダみたいなの。サラダ。ああ、いい音、いいね、ごま油のね。お、あと15秒です。相田さんのタイミングで。すごい音してるですね。すごい音してる。これでもう蓋開けて、盛り付けるだけ、うん、盛り付けるともう加減見て、そうはい、2分経ちました。はい、はい、おお、いいじゃない、いい香りだよ。あ、ちょっと早くチェックしないで。これもう全部もう裏チェック、早く裏チェックしないで、やってみたらマジ。いいよ、どうぞ。あ、いいね、そこ集中して、そこ大事だから、それ。はい、いけんの、そんな。何まあ、いいよ、はい、何考えてんの。早いよ、早いよ。いいやつないよ。何だよ。もうどこにいるよ。
ほら、あ、もうくっついちゃって、もうあ、これこっちもなんか、くっついちゃって、ちょっと、もうガサツ、あ、あ、ちょっと、あ、ガサツ、しかも普通ひっくり返すよ、なんでそれ、嘘でしょ、なんでそれ、ちょ、ひどいよ、ちょっと、さすがにひどいよ、もうあ、そういうことだ。美味しいものほら、すんごいいいじゃん。色がこういうことよ。こういう、これが餃子。こういうね、そう、この4つすごくいいのよ。これをしたかったのに、そう、間が、間が、そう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 。もう一回、リベンジ、リベンジ。いきます。そう。ちょっと野菜炒めじゃないんだから。皆さん許してください。相田さん初めて自分で餃子焼いたそうなんで。だけど初めて焼く相田くんでさえこんなに上手に焼けるんだから。お、そういうことです。そう、そういうこと。できました。盛り付けは2点。ありがとうございます。え、分数まであるの？分数、卵、ありがとう。よし、いただきます。いただきます。いただきます。じゃあまず早速は盛り付けにいってんだけど。よっしゃー、いただきます。あ、あ、うまっ。うん、あ、うまっ。あ、うまいわ。あのね、おいしいね。いや、本当においしい。餃子にプラスアルファがあるとしたら、なんかシソ、チーズ、まあシソを細かく刻んで焼きチーズみたいなのをしたら、そのシソが絡まるから、それと一緒に食べても全然美味しい。ていうか、まあいっぱい餃子アレンジし放題だから、まあ確かに中途半端に3個とか4個しかないってことだと、焼いた後にそれを全部切っちゃってご飯と混ぜてチャーハンにする。餃子チャーハンみたいな、分かる、うん、餃子が中にもこの中にね、ニラ、ネギ、肉入ってるから、あのご飯と混ぜて卵とでやったらもう餃子だけでチャーハンできちゃうから、もうそれは絶対まあ間違いないんだけど、食べようと思うんだけど、今は、ね、米食いすぎると太るから、逆に
かりおかずを味わって米半分ぐらいの方がやっぱりうまいってことに気づいた。年いるの変わってた。基本的に間との食べるの遅いんですけど、いつも僕食べ終わってこんな感じです。ちなみに餃子は間が作ったけど、スープとサラダとかお米も間ワイフが作ってくれて美味しかったです。ありがとうございます。じゃねえよ。よし、はい、はい、ごちそうさまでした。完食でーす。美味しく一瞬で。皆さんもぜひご賞味あれ。3割増し。